さいね。僕はまあスポーツ系の上がりですから、ボクシングのこの年末、うん、ボクシングの世界タイトルが5つあったんですよ、うん、でそのうち2つが井上を中心としたフジテレビ、うん、であとの3つが TBS、うん、この5つの世界戦のいわゆる視聴率、うん、これがもう 6% 台で全部終わってる。それもボクシングだけの視聴率じゃないんですよ、うんうん、で30日のフジテレビはもうそこのランクには入ってないんですよ、うんうん、でそれはまあ僕の好き嫌いは別にして、井上という大変今現役の世界チャンピオンで僕は最強だと思ってますけど、うん、あの井上をもってしてもそこまで視聴率がいらね。なるほど。じゃそれは今度あのフジテレビに原因があるのかなっていうふうに思わざるを得ないんです、うん、で TBS のもうあの一つ の, あの極限という番組の中 の,、うん、あの一つとしていわゆる3つの世界タイトルやってるんですよ、うんうん、これもどうにもなれない。なるほど。もう 6%、5%、そのところです、うんうん、でこれのその原因がね、うん、いわゆる井上をもってしても、うん、みんな知らないんですね、うんうん、そのまあ、特に今階級で一つのフライ級なミニ、フライ、スーパーと、うん、3つあるわけですから、うん、もう昔はジュニアと本番しかなかったの、うん、今3つあるんですか、各階級に、うんうん、そこにいろんなその IBF も WBO も含めると5つ、4つか、4つの団体の世界戦、何が何だかわけわかんないんですよ、うんうん、そこにね、一つの僕は大きな原因があると思います。あるね、そら、そら、で、これを一つその、じゃあ業界の人たちはね、これはあのテレビ業界も含めてですよ、うん、どうやってその認識させるか、宣伝させるか、うん、これ努力が足りねえ。どういうことだ。そこで出てきたのが、総裁、うん、カメラ後期、うん、1回引退した、うん、これが現役をもう1回現役に復帰すると、うん、これがネットレビで出ました。出たり、うん、で近くその正式に会見するという、うん、ただカメラ君、うん、この世界そんな甘いもんじゃねえぞ、うん、もうその年になって1回引退したものはもうその現役の時にもそんなにね、うん、あ、まあ総裁は亀田君と親しいやつだから、うん、あんまし言えないけども、うん、そんな甘いもんじゃねえ、うん、それをよく認識した上で亀田さん、うん、復帰してくださいよ、はい、ただ彼が復帰するとやっぱり人気ありますからね。あら、いろんなものの底上げがグーンと上がるはずです、うんうん、まあ、そこら辺を総裁そのボクシングというものに対してのね、うんうん、一言お願いしますよ、うん、まあ一つはね、世界タイトルマッチが、うん、あの後楽園ホールでやるというね、はいはいはい、まあ、非常に小さなイベントにしか、はい、できない人気。確かにこれは昔の平井芳雄だとか、うん、具志堅だとか、うん、WBC 一つしかなかった、うん、ね、そうですね、それが今4つになったわけ。そう、世界組織が4つも同じフライ級でも4人チャンピオンが出る、世界チャンピオンが、うん、統一チャンピオンはなかなか作りにくいシステムだと、うん、だから本当の世界一は誰なんだとわからない、はいはい、うん、だからそういう意味で、チャンピオンが4つに分散されたから人気も4つに分散されるのは当たり前なんだけど、まあ単純に言えば4つが8つぐらいに分散されたんだって、この階級分けたから。そうです、チャンピオンの数が多すぎる、多すぎる、何十人おるわけ、うん、そうですね、ボクシング全体で世界チャンピオンが40人か50人おるんちゃう、うん、いますよ、ね、これじゃチャンピオンの価値は下がるわね、うん、それと日本で人気が落ちたのは、うん、あの協会の運営、はい、ボクシング協会と、うん、その上に立つコミッショナー、はい、コミッショナーが出しゃばりすぎた、うん、どうかコミッショナー、ええ、まあ、それと、そのコミッショナーも協会も含めて、うん、影の黒幕が帝拳の本田がやっておると、うん、帝拳の本田の私利私欲で、うん、ボクシング界を動かそうとする、うん、この全ての巨悪の根源は提携の本田だと。そうだよ、わしはそう見る。そうだよ、ちょっと待ってください、うん、待たない、待たないって言うかとね、提携をね、うん、
提言のホンダ、ジュニアは、あ、うん、僕はジュニアと言いますけども、うん、まあ、非常に仲のいい人です。あ、そうか。だから一言申し上げますけども、はい、彼はあのね、巨悪の根源じゃないんですよ。誰やろな。え、もうコミッショナーですよ。あの、なんて言いますかね、一回辞めて帰ってきた、あの、事務局長がいるじゃないですか。ああ、安河内かい。安河内、うん。ああいうのが関白してくる限りはね、このコミッションの、あそこのコミッションは良くならないですよ。安河内が、裏でコントロールしてたのは本田ですよ。あのね、安河内を。一言申し上げます。後楽園の、会社じゃないんだよ。うん。でもね、いわゆるその日本のボクサーが世界戦をスムーズに取れるっていうのはやっぱりホンダのあのジュニアの力が大変大きいですよ。世界的ないわゆるプロモーターの間でホンダのそのいわゆる実力、これもボブアラムと提携するぐらいのあれ持ってますからね。だからそれはあの総裁認めてあげてほしいですね。それはそれとして、うん、だからあんまりカメダがね、うん、あのなぜいじめられたか、これは亀田がいじめられたのは、協会とコミッショナーと両方からいじめられた、はいはい、ね、うんうん、それに安子中も事務局長でいじめた方です、うんうん、しかしそれを支持したのは帝拳の本田です、うんうん、だから亀田三兄弟が世界タイトルを取って、うん、世界初の兄弟3人世界チャンピオン、うん、これ祝賀会もやらないんだよ、うん、これだけの日本ボクシング界の偉業といえば大変な偉業を成し遂げた、うん、貢献度も高いですよね、亀田三兄弟をなぜ励まそうとしなかったか、うん、なぜ祝ってあげなかったか、うん、これがね今日ボクシング人気が成長になった最大の原因だと俺は思うんだよ。うん、確かにそれも一つありますね。うん、うんうん、日本はユーロシアの一員である。